いしょ。ではご飯に火をつけましょう。あとは出来上がるまで待つだけです。待ちます。我慢できずに島町とハラミを味見しちゃいます。よいしょ。こっちは焼いて、この辺も湯気が出てきてますね。もちもちいい感じです。タープをちょっと開放しまして、風をちょうど追い風に強くできるようにして正解です。やばい、島町が火事です。島町がおお、だるまです。てかもういいっすよねこれ。その前にハラミがもうできているので、よいしょ。危なかった。ハラミいきます。やはりハラミは最高ですよ。島町、飛騨沼島町行ってみます。これまたやっぱうまいな。安物の焼肉セットよりはるかにやっぱうまいですよ。よいしょ。ご飯をこれから火を下ろしまして蒸らします。
てる人は知っている。サンジェルマンのなんだって。そこに佇んでるこちらのお方のお気に入りです。では15分ほど蒸らします。さてそろそろこの蒸らし終えたバッグからよいしょ出てくるのはメスティンです。出てきました。出てきましたよ。さて手袋していた。やけどは嫌ですからね。さあどうなっているでしょうか。いきます。今日もまたこんにちは。つやっつやですね。さてそのつやつや度合いをちょっと見てみます。あ、いいです。いいです。おこげもできずにふっくらと炊けております。よいしょ、ちょっと試食してみます。うまい。米だけでもいけちゃいない。あ、うまい。いつも美味しく炊けるんですよ。これは本当に最高ですね。じゃあ焼肉を続けていきたいと思います。やばい。やばい。これは危険が危ない。ご飯食べるの忘れちゃうそうです。これはホルモンが乗ってますよ。うん。
ち肉定食、最高ですね。まったりタイムが降ってきました。さすがに山なので気温がもう10度を切ってきてますね。こちらの小型のバーベキューグリルでも、暖房が発動しております。心なしか今まで使ってたグリルの方が何なのか面積が大きいからか分かりませんけど、熱量が多いような気がします。これも暖かいですね。それから、お酒をまた飲んでいきたいと思うんですが、どっちにしようか。これ、プラスチックのボトルなんでいいですね。さあ、まだビールもあるので、まだ8時半ぐらいですか。まだ1、2時間まったりして、それからゆっくりして寝ようかなと思っております。それから第3試合は埼玉の浦和学院が秋田の大曲工業に5対1で勝ってベスト8進出を決めております。明日は大会8日目、3試合が行われましてベスト8が出揃うということですが、第1試合はおはようございます。5時56分ですね。よいしょ。
20度ぐらいか。よいしょ。もう焚き火をして置いてしていますね。ただいまモーニングコーヒー用にお湯を沸かしております。沸きました。弱火なんで時間かかると思うんですけど、失敗はしないでいいでしょう。凍ってるよ。気長に待ちます。結構時間かかるかと思ったんですけど、早いですね。いい感じです。はい、できました。おっ、やっぱ100円のフライパンとは違いますよ。いいね。1000円もしましたね。よし、今日はこれでお好み焼き作っちゃいますよ。ラーメンも炭でいっちゃいましょう。高いの。できました。できましたよ。普通にできてます。どうだ。うん。めちゃめちゃうまい。朝の塩ラーメン。そろそろバッテリーがないんで終わりになっちゃったと思います。それではこれがラストかもしれない。
うん